こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は教授祈願法要に出席されました。ダライラマ法王と中央チベット政権は、オーストラリアのアンソニー・アルバニージ首相に再選の祝辞を送られました。ペンバシン主席大臣はワシントン DC でチベット人権擁護活動を継続しました。ケンパスナムテンベル議長とペンバチン主席大臣はマッガバン米下院議員の娘のモリー・マッガバンさんの逝去を悼みました。ケンパスナムテンベル議長とペンバチン主席大臣はマッカーニー氏のカナダ首相当選に対し祝辞を送りました。ドマギャリ大臣はレカ・グプタ首都圏政府首相とともにバラッチベットサヒヨクマンチ設立26周年記念式典に出席しました。第28回書店祭りがタランサラで開幕しました。トゥテンシリン調整官はアミアンでチベット支援者と交流しました。チベットハウスジャパンと西部チベットネットワークは共催で東京でチベットスピリチュアルと文化フェスティバルを開催しました。今週火曜日、ダライラマ法王はシャンカン伝中高林総員、チャトレンおよびパリ地域コミュニティによって捧げられた教授祈願法要に出席されました。この儀式には約5000人が参列しました。다 림베기 잖아 나라 샤샤네 낭슈 슈처로 로데게도가 저자 림베 잖아라의 낭슈 또서 그게다 탈베 투비아 지기 폐지 내주지 명에 서버시도 된지존에 제 잖아나라에네 낭슈 지기 체베 샤니 편도로 또서 제도야 지기 제 간다 가다게 밀리듯이 톱네. 아니 참을라서네 아까 뭐서 소원을 지시 네. 다 가다지 사제 좀 된데 거지제디 지 때베 샴디 로주라 가셔지네요. 네 때데 지 때베 샴디 주요的담보 거진장기 거진 서비아지기 제도를 서버지기 노초티기도今週月曜日、ダライラマ法王はオーストラリア首相に再選したアンソニー・アルバニージ氏に祝辞を贈られました。ダライラマ法王、チベット亡命議会のケンパスナムテンベル議長、ペンバチン主席大臣は祝辞とともにチベット難民に対して安全な場所と支援を提供し、そして法の慈悲と優しさの精神を促進する取り組みに関心を寄せ続けてきたことに対し、オーストラリア政府と国民に感謝の意を表しました。ペンバチン主席大臣は今月ワシントン DC における外交活動を継続し、ポール・グローブ上院議員、現職の議員、トード・ヤング上院議員及びヒート・リケッツ上院議員の事務所スタッフとそれぞれ個別に会談を行いました。非公式の会合において、主席大臣は元米国務省国際女性問題担当特命大使のヘリカリ氏と意見交換を行い、ワシントン DC にて国家安全保障会議のメンバーとも非公開会談を行いました。先週金曜日にはワシントン DC にある国際チベット支援キャンペーンの事務所で元米国務次官であり元チベット問題特別調整官でもあるポーラ・ドラヤンスキー大使と会談しました。続いてトム・ラントス人権委員会のディレクタートッド・スタイン氏とも非公開に会談を行いました。また長年にわたりチベット人権を擁護し、超党派による2024年のチベット中国紛争解決促進法の主要提案者であるジェフ・マクリー上院議員とも面会し、国務省の民主主義、人権、労働局、南中央アジア局、東アジア太平洋局の高官ら8名とは個別に会談しました。それぞれ別の会合では、リンジン・グラハム上院議員、下院外交委員会のランキングメンバーのグレゴリ・ミックス上院議員と会談し、またラッセル上院議員会館にてテイド・クルース上院議員及びそのスタッフと面会しました。また ICMA として知られる国際都市管理協会の国際技術支援ディレクターシュラダ・カレル・パンディン氏、チベット基金のバブ・アンカソン氏とニマ氏、米国国際開発庁のアンジャリ・カウル氏との会談も行われました。
公式訪問の一環として主席大臣はシャーロッツビルの現地チベット人コミュニティと交流し、ウィーンコミュニティセンターのチベット語日曜学校を訪問し、首都圏のチベット協会でワシントン DC、メリーランド州、バージニア州のチベット人コミュニティと交流を行いました。メディア対応としては、主席大臣は NDTV とのインタビューに応じたほか、ノーティスライブに生出演し、今回の公式訪問の内容及びダレイラマ法の後継問題について語りました。中央チベット政権のケンポ・スナムテンベル議長とペンバシン主席大臣は、ジン・マッカバン、米国下院議員の娘モリー・マッカバンさんの訃報を受け、心から哀悼の意を表しました。また、マッカバン議員に宛てた別の書簡は、議長と主席大臣が稀ながんと診断されながらも、人生を力強く歩み続けたモリーさんの並外れた勇気に敬意を表し、チベット社会全体が深い悲しみに包まれていると述べました。中央チベット政権及び世界中のチベット民族を代表し、ケンポ・スナムテンベル議長とペンバシン主席大臣は、カナダの新首相に就任したマーカーニー氏に対し、その圧倒的な勝利と首相就任への祝辞を送りました。議長と主席大臣はそれぞれの書簡の中で、チベットの大義への連帯に対する感謝の意をマーカーニー首相及びカナダ政府に署名し、今後も関係をさらに深めていきたいと述べました。今週月曜日、中央チベット政権財務省のギャルドマ大臣は、デリーのガリーブインスティテュートで開催された BTSM として知られるバラットチベットサヒヨグマンチ設立26周年記念式典に出席しました。式典では BTSM の指導者であるインドレシュクマール博士が基調講演を行い、またデリーのレカ・グプタ首都圏政府首相が主賓として出席しました。ギャリドマ大臣は挨拶の中で、インド政府及び国民による変わらぬ支援に対する深い感謝の意を表し、ダライラマ法のご加護のもと、ダラムサラで設立された同団体が長年にわたりチベット支援のために尽力してきた意義と貢献を強調しました。今週水曜日、ティパとして知られるダラムサラのチベット舞台芸術団にて、第28回チベット亡命社会の書店祭りが開幕しました。今年はインド、ネパール、米国各地から過去最多となる14のチベットオペラ劇団が参加し、5月7日から19日までチベット伝統のオペラ文化を盛大に祝います。今年の書店祭りは、ダライラマ法の90歳の誕生日を祝う慈悲の年という重要な節目の年となります。本祭りは主賓であるケンポ・スナムテンベル議長をはじめ、首席大臣代行を務めるタラムトマ文部大臣、ドマツリン定官副議長、ダワ・プンキ及びパクワツリン司法委員、選挙管理委員のロプサン石井氏、公務委員のガマ石井氏、会計監査役のタシトプケ氏らの出席の下で開幕しました。また、第17期チベット亡命議会の常任委員会の議員らをはじめ、中央チベット政権の高官や各省庁の事務局長も多数参列しました。先週日曜日、フランス北部のアミアンにて、パリチベット事務所の調整官であるトゥクテン・ツィリン氏が長年にわたるチベット支援者、コモヌ・ヨランダン氏、左派連合のフランスは・リューファン下院議員、そして地域のチベット支援団体のメンバーらと面会しました。フランスは議員との会談では、トゥクテン・ツィリン氏は週末に運営されているチベット語文化学校の存在を紹介するとともに、チベット内部で深刻化する現状について詳細な情報を共有しました。先週末、東京の築地本願寺にてチベットハウスジャパンとセーフチベットネットワークの共催によるチベットスピリチュアルと文化フェスティバルが2日間にわたり開催されました。このフェスティバルは、日本及び東京の多様なコミュニティに向けてチベットの精神性と慈悲の文化を紹介、共有し、平和と調和、そして国際的な連帯意義の促進を目的として行われました。開会にあたり、築地本願寺の木村智弘氏とダレイラマ法日本代表部事務所代表のアリアスワンゲブ博士が歓迎の挨拶を述べました。東京大学の平野教授がチベットの歴史について、吉村教授はチベット仏教と日常生活への対応について講演しました。写真家の臼井大観氏は自身が撮影した写真を通してダレイラマ法とカラチャクラについて語り、チベット人写真家のガマ・トゥンルプ氏は難民としてのチベット人の物語を写真で伝えました。また、東京大学の学生である乾正隆氏はチベット仏教を研究した自身の経験について講演しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。